こんにちは、みんな。今日はカエルの王様とその仲間たちのお話をしよう。ある日、大きな池に住んでいるカエルの王様が、おしゃべりな仲間たちにきれいな水と緑の葉っぱを大切にしようね、と言いました。カエルの王様は、一生懸命に環境の大切さを伝えます。カエルの王様と仲間たちが協力して池をきれいに保つことができました。みんなが一緒に協力すれば自然を守ることができるんだよ。大切なことは友達や環境を大切にすること。仲間たちと共に池の水と緑の葉っぱを守り、幸せな日々を過ごしました。ある日、池の水がどんどん澄んできて、美しい蓮の花が咲きました。仲間たちは喜びを分かち合い、カエルの王様も大満足です。そして、ある朝、池にはたくさんのお客さんがやってきました。それは他の生き物たちや子供たちでした。彼らはカエルの王様たちが守ってきた池を楽しんでいました。みんなが楽しく過ごすことができる環境を作ることができたことに、カエルの王様はとても幸せでした。みんなの笑顔が最高のご褒美でした。皆が協力して自然を守り、大事にすれば、いつまでも幸せに暮らせるでしょう。